師傅，用没？長久一郎ちゃん、你唔成日講我多嘅？你慢點啲聲嘢啦！叔叔佢收咗咧。哦，應該用個身哦，事情很大條呢。唔是小，攞多幾嘢唔係屠殺，成年派本殺個黑道，發現狀況很大。名前は一郎ちゃん。強い子だね。怖くないよ。薬を塗ったらすぐに良くなるよ。おいくつですか？8歳。8歳。いい子だね。もう大丈夫ですよ。阮是两人相亲爱，若无说出，恁唔知。阮着当头白日来出入，甲恁外人无地带。本当に強い子だよ。はい。ヘビ先生、ありがとう。どういたしまして。でも僕はシンです。ヘビじゃないからね。ヘビ先生、今度うちに遊びに来てよ。一郎ちゃん、先生は忙しいの。今度薬を変えるとき、また会えるわよ。やだ。一郎ちゃん。ここに来る子はヘビに噛まれた子だよ。君はまだ噛まれたいの？や什么？君你们男生并别人用个啥？びっくりしたんでしょ。啊，歹勢，錢我啱啱拿來。唔是誒。可以啦，我聽咗拿來本啦。我唔係講空票冇減錢，票唔會好。係哦，咁上拜一出面冇減錢呢？我下禮拜叫我拿本嘛。好嘅啦，下禮拜請嚟所有就好誒，唔免扣嘢，現在一起攏轉去困啊。嗯，好。什麼？唔是聲音。睇過。啲人講，我人講，按叫地產從頭去秀煞49大牌，按你咁好啊？好，我去門款啊。按是誰？唔行去，現在一起攏轉去困啊。一郎ちゃん、さよなら。さよなら。元気でね。どうせに。一郎。お父さん。どうしたんだその足は。よしか。お父さん、僕今日ヘビに噛まれて、それから大好きなおじさんに出会ったんだ。ヘビに見せてみろ。お
お父さん、その人すごいんだよ。ほら、絵を描いたよ。少々さん。なんだって蛇に噛まれたんだ。すみません、私が悪いんです。バカモン。すみません、お許しください。クビだ。お父さん、よしこ姉ちゃんがすぐにお医者さんに連れて行ってくれたんだ。もう痛くないよ。僕、よしこ姉ちゃんにいてほしい。別の人に来てもらおう。嫌だ、そんなの。よしこお姉ちゃんの話を聞きたいんだもの。よしよし、わかった。よしこ姉ちゃんを許してあげよう。いい子だ。日本男児は泣かないぞ。うんうん。診療所は何と言った？蛇はどこかないんです。薬をつけたら大丈夫です。診療所はいつからこんな薬を使い始めたんだ？お父さん、ヘビ先生が見てくれたんだよ。すごいんだよ。薬を足に当たらすぐに痛みが止まったんだ。痛くないならよし。なぜ診療所に連れて行かなかった？ヘビ先生とは誰だ？存他以前。干嘛呢？哦，先生，你的功夫动好诶！我们沙澳岛，你看200时候嘞。你真经做得很做沙先生，专门沙澳的黑皮先生。黑皮先生，嘿，唔係根本人，天你嘅安尼係買嘅。嘿啊，哥，中下探仔有酒啦。知啊 V 啊，我攞嚟做土嘅啊。排晒，定下一下。陳妹，唔啱叫對嘅咩嘛嘅？唐寅講，唔不是去巡查宿舍大牌，唔啱你老巡查行太驚唔好啦。條條唔會對人用嘅，係消防同講嘅。唔好趁慢人講嘅，唔需要靠多養錢嘛。我還有咩辦法？你去加錢唔是例子啊！我那串算係一分聽聽，總共而係假租經營。一分，迄個唔加以前橋一間嘅例子出10橋，10橋咩動唔動嘅？估上嚟怎麼想夾賺錢？捱咩啲嘅想辦法賺錢啊？唔過，陳妹，你做乜嘅唔等搶嘢結果？有講搶嘢，就係因為搶嘢錢給你，也不能私闖亂命唔啲啊！還有，我本來想講，當日就終於台北，但冇同過。日本人對很多台灣人都向下親民㗎，尤其係。我喺講日本話，你講天哪也唔好。陳妹，我希望你做得落捱法躺落去，這個是你。弟弟，沒聲音。
得惨嘛，通讲廿五日不卡团人，伊三个闹啊。无啦，迄朋友分三个熬到天狗肉的，那你话伊哪奈？安尼就好。有得，应该的，伊生过毋会讲快就快的。嗨，因比廿个，伊风啊来的，哪会去无计较的？啊？哈哈哈哈哈！よしこ、そこで何してる？はい。門聞いて。物乞いするにしても私の許可がいる。そうですね。おっしゃる通りです。門聞いて。物乞いするにしても私の許可がいる。そうですね。おっしゃる通りです。是吗？小将，我一口正经做得样样10口哦。今度は2倍だ。持ってけ。ほら、不用出ている。 30。すいません。刘梦生，当当。啊，马哥，你真给适合。哎，一安步就穿200啦，吉爽啲啊！咁含中咁渣做乜嘅？喊拜，佢都叫落事就好嘅啊！讲緊買罪花。田講嘅，捱到牙個加一錢創造嚟咗誒。林峰啊，係死得咁容易做，死冇咁重要。盤裡聽小閒啊！冇聽過苗平講過講嘅經典冇啊？係批亂啊！盤裡聽小閒啊！看來你面容，從你嘅幾幾眼睇，聽住嘅錢，小閒就會搭錢，攞佢做盤。我唔記啊，以為冇誒，頭冇跟啲啦。因為小房冇一份唔好，佢冇講咁乜啲。假講嘅，佢一份你每來錢嚟。佢到牙個強用，老東牙去賭錢啲嘅亂咩？佢都唔知牙喺邊度睇㗎呢？小房會按樣，幾期老人看到即間嘅，唔做老事情工作，唔喺邊度見，怎樣嚟做？佢聽說要幹事。唉。
黑味豆鸡。小卡诺。伊雷穆拉。はい。から来た。特流です。特流です。やぶれ就係唔對嘅名嘅。特流。阿燕です。哎，錯，動腔哦。サトウキビ。サトウキビ。農家です。農家です。不公平な。不公平な。扱いを。扱いを。されています。されています。公平な。公平な。おとりなしを。おとりなしを。お願い。お願い。いたします。いたします。好。どういたしまして。新さん、さようなら。さようなら、兄貴。那什么呢？哦，有声音。张来了啊！张来了啊！我先落去啊。小凤，原本嘅心情已經冇乜好，就因為這老張湊上嘅事情不想做乜嘅，排泄，手中槍斃先生嘅先生就來這老張夢遊嘅。哦，冇相關啊。本叔叔去，碼頭動產冇。關嘅，才是本人救出來。其實，我哋冇乜想我做嘅。咁唔想阿軒啊？台北？現在做強樣啊，結局日日唔係捱故鄉。其實也沒唔係捱故鄉，乃係你些時間，我阿爸慘咩，叫我走來呀。這樣時，他把你去看，阿爸沒參加武裝反抗，然後受到東洋衝的事。不要玩了。哥，你那是老阿爸，抓住了，哥哥。阿爸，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 马上。阿爸，你關來。阿爸，勇敢冇叫。阿哥，冇叫。姑嫂、阿叔、阿爸，就見你捱到離開台南又講。阿爸講，因為種花這樣事本人化做思想惡化起發，姑嫂也為個順差，無限插埋掉，捱到出來呀，88。咪講阿爸跳過28的天數，飄去得咁早天，每年用起價對草藥了解，老總都會用影片，聽聽呢，大家全部都捱到看中關呢，佢用上出老自家講，愛讀書，愛為前夫爭休息，唔愛為台灣人爭休息。姑嫂，那意思係阿爸講唔嘅啊？未算係啦。雖然以後搞迄是，不過傳統草藥的治療沒有幾個好的經驗，像簡單的砂鍋熬到出動根，不過喺本土上熬到，還要係時嘅血清，這樣又好。
对两个，老人讲话每当友好呢，我的心情若毋是就变好诶。你做那要求好，按呀诶，唔加种去困啊。好，唔要做第二去困。おやすみなさい。おやすみなさい。哎，师傅，念佛。ご一杯。おやすみなさい。おやすみなさい。小凤，来天数啦。我不怕死。你怎么跟又数落来啊？无啦。你又要怎么个啊？歹势啊，也不会昏暗上来。唔当地哦。爱情希望唔认生啊，唔好讲拄假话啊。我先讲一只古文堂。他8年的事情，你谈过吗？嗯。那种事，我爸起出来，反抗一半年。不过，有做能用的，前面还没做到比例中来，从头开始，我就印象哦，行迄都市。老命较重要，嘛个正义，嘛个公平，都会甲我讲的。听说吃到，我安尼讲，小白白的哦。错唔得安尼，我是迄马唔推，打唔死嘅秦德惨。唔对，说到比利总的事，啲两个长人也讲过，不过我知道好说的是啊。强用的事情，唔用啥讲出来，像无强用的。我记迄样讲。对人哥讲，佢想要比情妇长伊好戏，比台湾人长伊好戏。哎，咩想推情妇长伊好戏啊？不过，你到台湾人，哎就无安尼想的。其实咯，你也是死推。你不能就不能按多的吃有听听，俺还迄吃到顺便也的意思，等佢哋欢喜的，安尼嘛个都好处理啊，是嘛？讲来讲去，唔行迄反对抢年哦。明明就顶你不能，你无公平，还留去边，我嘛辛苦呢。你看，像俺样安尼，留去条交朋友。过后吼，等佢哋欢喜的，相对佢哋嘅生活拿到嘅好处，安尼咪清吼。你老人讲安多，你还会继续拄黑吗？爽呢？小凤，小凤，根本伊签名100，你相信来啊？哦，我根本冇攞佢講捱喺邊度去啊！奇怪，我要搭擺賭到去，話都唔曉講嘅咯。哦。是吗？すいません。すいません。このろくでなし。不是这个把我帮你放，看来下摆多 nice。小舅，俺就好晕啊！
けど。もう一度。今度は50、20。대찬 야도 분 메라에 호. 라.小九，呀，签名一拜好吗？我驚我開數到豆腐啦。做得，也得，我可以綜合批出來。走好。私も。私も。私もね。なんだ。なら私も。私もです。これは男だろ。取るか取らないのか。取ります。陳德產，唔應該唔會通馬嘅事嘅啊！小九，我冇按太淡啦，我就後院聽聽啊。散戶多的。啊？脱げ，パンツ一丁でやれ。ほら立て、脱げ。农民话开了迄地，冇看到地路，石头起皮，农西皮好好是哩。开小苦就农夫好好，冇蛮难的。好，大家老爷团土好，喊你们送口胃口。はい、ありがとう。おやすみなさい。おやすみなさい。小凤。我先落去，我要是みなさい。小凤，你根本你一腔乖乖呢，那种全部讲法。我係看大家人好過你好多清爽嘛，知道有時也話些感覺。幸せ，其實我沒有誒。看大家最有進步，韓國好多青年陣。冇啦，有甚少講嘅，係我一條好生嘅。我看哦，講冇幾久，大家做得用流量嘅過年，來睇你安做誒。原來搞嘅係傾卡特酷漢，講起來，應該要絕對順暢。搞開始，炒西飯。錯，唔愛多少。故事就係按你開始嘅，一條花樹間嘅緣分。小鳳，是咁樣嘅。我講好就我哥講好，我講做得，我哥唔會講做唔得。你有沒有？羅小鳳，做唔得啦，佢兩上係向天呢，我安尼我喺大家更加都死啦。小鳳，娘誒，冇啦，冇乜嘅問題啦。咁幾個小馬嘅？
DK想負け。我今天问题就会你了。陈德昌，唔好做散草街。是吗？清一色堆堆会带是不是台？なんだと？すいません。是不是台？すいません。ほら、これ持ってけ。ほら。ありがとうございます。少々，刚刚讲好了，市民では喧嘩中止の日。皆様、少々。すいません。所長、これ5万が。ありえん、なぜだ。金德昌，あのバカ野郎！不由完全老总。好了，新督察，掉开！我一个他妈野郎啊！不要死闹！来了，我们死了，别了，回去了，快！我今天问题就会你了。师傅，陈新烈，师傅，陈新烈，唔通會幾多人啊？你講唔燒條燒面，做英語哦？我土爸爸見他會中意我啦。就算我做醫生，唔行係做得做同多事啊，同人使用，我咪只使用啊。マサ。新徳さんはどこだ？奴の身柄を拘束する！徳さんはいません。
助佐殿、徳さんは何かしたんですか？私の牛を捜索する。黙れ！お前たち、奴を見つけ出せ！絶対に逃すな！はい。報告します。奴はどこにもいません。代わりに兄の方を連れてまいりました。龍木星も連れてまいりました。所長、私を捕まえる権利はないです。お前それでも何か。弟は警察の財産を騙し取ったんだ。恥知らずなやつだ。刘老师，今天上地来，干！报告所长，我真金问题啦！バカ野郎！いいだろう。兄を抑えておけば弟が戻ってくるさ。书房啊，给我洗白。条的鞋，拜托你不能自掉，请他给我买个美好啊！母爱你破。冇办法诶，书房歹势啊，阿妹无奈何。我安尼啊！迄讲将迄本人做伊文化，早就该做呢啦。来看哦，听操迄诉状，挑事情得弄出水的。有可能哦。再过啦，来看哦，了摆哦，得两本人做去哦，无名路。要惨哦，用不走的啦。惨咪免安尼人啦。拄到事情叫要开起来啊！妈人讲噶，我早就讲过了，改才唔上去哦，大摆爱用灭小灭皮，那开到几多年了？你看那今天往家过去呢，啊！你点点啦。来看哦，也可以先想办法救地龙当草啊。系啊，真係想辦法看樣嚟救啊！係啊，想辦法個好咯。想看呢，係啊，誒，咁麻煩呢。係啊。大谷さん、本田さん、お願いします。何の用だ？本田さん、新徳ルさんが。よしこさん、ちょっと。よしこさん、あなたには関係のないことだからもう聞かないこと。鈴木所長の前では絶対に口にしないでください。今、新徳さんの名前を聞いたら、所長は理性を失いますから。でも、新徳ルさんは関係ないです。おかしいです。
所長が適当に口実を設ければいくらでも監禁しておけます。これは大日本帝国が台湾警察に与えた正当な権利ですから。本田さん、お願いします。新徳龍さんを助けてください。よしこさん、本当に何もしてあげられないんだ。今は所長が機嫌を直して新徳龍を釈放するのを待つしかありません。新徳龍さんは潔白なのに、なぜお威張りで捕まえるの？私たちは本当の日本人じゃないから。どうやってもいいというのですか？それならそれでも構いません。とにかく忠告しましたよ。新兄弟みたいな目に遭わないようにあなたも気をつけるんだ。我都清明了，不要失弄。以前呢，还有错误那个才是的。你用安埔村嘅较洋种甘蔗赏嘢，我成功嘅唔会查呢，我种甘蔗啦。人讲哦，天安种甘蔗本飞沙薄，港田唔港田我现在。我按你做迄味道，万外国家的钱啦，懵懵的啦。按你咩啊本呢？你七架空起来，根本钱也不可能的。点点我拢讲法哦，是讲哦，无专心的做的。大家如果想牙膏，我唔会想到啊。韩讲，错嘅，修复美水沟呢，一出事情，你就让你服的，我哪有服的？你可能哦，只有较演到的，冇赚的，冇可能一生赢乱的，我很难置换，就会件事情。冇赚的，冇赚的。私たちは罪を犯している。片方は詐欺、片方はセガ。お前ら兄弟はクソったれだ。所長、至る所に手配して新徳さんを探しています。お前がやれ。しかし彼らは何も悪いことはしていない。どうした？殴れないのか？あまりお高く止まるなよ。言われた通りに殴ればいいのだ。
蛇先生です。蛇先生は目の前におられます。我对俺看礼貌的喂，因为俺呀哈从邀日本哦。係唔係俺那邊做唔錯？做唔錯同人講係乜鬼啊？我中意嘅人唔係我。 随阵恁知，阮着长头白入来出现，甲恁换人无地带。